こらへんは駆け上がりになっちゃうわか。カモルアーチェンジして、さあ行こう。風が強くなったね。来た。負けてない、もしかして。よっしゃ、ゲット。ちょっと待てよ、ちょっと待てよ、ちょっと待てよ。あれどこ行った？どこ行った？あ、こっちあるや。よいしょ。よいしょ。よっしゃ。ゲットしました。やった。やりました、やりました。両型じゃないですか、結構。まずよう引いたわ。40はないか、30ちょっとか。よいしょよいしょ。両型ゲット。鉄板の淀川黒やね。やっぱ強いわ、淀川黒。最強や。あ、くそ、外された。鉄板ですね、淀川風呂。もうちょっとあるでしょうか。リード。優しい。
おらんかもこっちには。ボラが跳ねよ。あ、ここらへんね、駆け上がりになっちゃうわね、多分。あ、ここについちゃうね。石か。あ、カキ殻があるがか。あ、これか。確かにこれに食うてくるわね。大丈夫か。まだ大丈夫でしょ。あ、釣れちゅう。おー、あ、くそー。食い込まんな。針がでかいろうか。
か。めっきりがおらんね。おお、来た来た来た。よいしょ。はい、2匹目ゲッチゲッチ。よし、これも一応最後にどうするか決めるからね、キープしましょう。あ、こういう悪弱いね、このちっちゃいやつが。きびれな。半分ぐらいか。うわ、おそらくやばいな、雨が。うわー、来たな、思いっきり。うわー、最悪や。当たった今。おお、結構効く。おお、ええんちゃん肩が。お
せれ寄せれ寄せれ。よいしょよいしょ。おお、ええ方や。やった。3匹目。これ写真やね。やっぱリオドグロ最高やね。食べ頃のチヌやね。最強。やっぱ釣れるか。やってみよう。よいしょ。なかなかかからない。あしゃ、針が。よいしょ。すげえな、雨が。かな。ちゃんとおるね。おったらいいや。うわ。あ、くそ、バレたか。あ、当たりよ。これを受けたまだある。
あー、くそ。あ抜けた、もしかしてノットが。うわー、最悪や。ノットが抜けたね。今結構A型のがかかってたね。あー、もうマジっすか。おお、あれまたやられた。あれノットが弱いがやね。これがよし、そろそろ終わりにしましょうかね。3時だね。農館今日はここまで。うわ、配給かをおちっちゃいやつは逃がそうか。よいしょ。一応今日の評価で写真を撮らせていただきましょう。よし、1匹だけ逃がそうか。1匹だけ逃がそうか。これでちっちゃいしにゃ。こいつだけはちょっと。よし。